はい、皆さんおはようございます。ミスルの日常です。本日は8月の25日日曜日、今朝のちょうど7時過ぎたところですね。珍しく早起きして6時ぐらいには起きて朝ごはん食べて、ちょっとお風呂も入って、普段かなり起きるの遅いんですけど、今日は、朝活をまずしていきたいので頑張って早起きしました。実質寝たのは多分3時間ちょっとかな、でもそんなに眠くないですね、今日は。ということで今、パーキングに向かっております。だいぶねチェックアウトが早かったんで、1階の入り口に行ったらすぐ食堂みたいなところがあったんですけど、もうみんな揃ってもうほぼ満席状態で朝ごはんを食べてました。今日ねちょっと見えるかわかんないんですけど、少し曇り空なんで、なんか雨降りそうな感じしますね。今日は移動も車だし、基本的には室内にいるので大丈夫かなと思います。さて今日も一日ね張り切って、まずはトレーニングから頑張っていきたいと思います。悪くてね、多分もう壊れちゃったんですけど、うまく録画ができない状態なんで、 iPhone でね当分は撮っていくと思うんですけど、ちょっと聞こえにくかったりしたら本当すいません。なるべく音は拾ってるはずだと思うんですけど、今日はフィット24にお邪魔します。今もうね会員じゃないんで、なんかビジターチケットみたいの単発で買って使っていくような感じですね。1日2000円ぐらいなんで、まあ今日だったら何回でも行けるんですけど、多分今日は1回しかトレーニングしないと思うんで、まあ、2回やってもいいんですけどね。ちょっと、まあ、減量もずっと続いてるのもあって、ダブルスプリットをね減量中にやりすぎちゃうとかなり体がこう枯渇しちゃうというか、筋肉の張りがなくなっちゃうんですよね。なんて言うんだろう、こう体の水分が抜けすぎちゃって、なんか張りがなくなっちゃう感じがするんで、ちょっとそれは気をつけながらねやってってるんですけど、基本1回のトレーニングでもうできるだけやって終わりっていう感覚に最近はしてますね。ダブルはやってないです、ほとんど。朝早いんで今日は変な感じしますけど、まだ起きて1時間半ぐらいかしか経ってないんでね、ちょっと眠いですね。さあジムに着きました。眠いけどやりますか。はい、今日はこちらです。頑張ります。とりあえず胸トレメインで、まあ時間があれば腕もちょっとやりたいなって感じですね。まあ7時半なんで9時過ぎぐらいまでは多分できると思うんで、まあ9時過ぎまでトレーニングして、その後ちょっと服着替えたりとか、あと髪セットしたりとかしなきゃいけないんで、今日一応お出かけなんで身なりを整えてって感じですね。今おじいちゃんがラジオ流しながら散歩してます。しょ、あ、今日も頑張ります。
ということで、胸トレ何種目だ、6種目30セット、あ、でもベンチ3セットしかやってないから30いってないか。今時間が9時40分、で10時過ぎにちょっと、集合する予定なので、これからちょっと軽くコンビニで、今日の2食目を栄養補給がてらで少し取って、で、ちょっとまた、まあ、また東京着いたら、ね、カメラ回したいなと思います。今日のトレーニングに関しては、ちょっとベンチプレスが少しね、重たかったんで、あんまりテンション上がらなかったんですけど、まあ、途中からね、切り替えてしっかりできたんで、ね、それは良かったかなと思います。ちょっとね、セブンイレブン寄りたいと思います。今日の2食目です。蒸し鶏のごまだれサラダ食べます。